まゆみ何やってんの？待って今一瞬だから本当に。いやもう待って最近毎晩じゃんそのみたいなの。だから家でもやってるんですっていうピラティスを。歴代の運動の中でもピラティス一番続いてんじゃない？本当にね楽しいし、かまじいにもおすすめ。かまじいでもできる。ハマる人はハマると思う。運動苦手な人ほどハマるんじゃない？おお。でピラティスやるからちょっとあっちって、はい、本当に集中力が大事だからこれ。